中へは入れへんの。もうちょっと中入れて。この辺でいいですか。入れて入れて。一旦はい。これでいいですか。これでいいです。これでいいです。これでいいです。ここに置いてこれで。はい。一遍置いていただいて。まだもっと中入れる。はい。これでやります。やばいやばい雨降ってきた。
あ、それマットですか？これマットです。マットのやつに変わってきましたよ。あ、そうなんですか？また足らんことないんです。え？装備してること。不足が海外クオリティやから熱っ。影響を受けた名言も飛び出すことではないかと思われます。はい、楽しみにしててください。この後もずっと聞いてください。さあ、皆さん、ホニャララマイスターということですけどもね、この方はですね、なんと、木野川のプーさんは、辛いシシトウマイスター。夏場は家でたくさんシシトウが取れて食卓に上ることも多く、辛いシシトウに当たると喜ぶんですが、何でも辛いのが好きではなくて、シシトウ限定です。シシトウの辛いやつでもちょっともう尋常じゃないぐらいの時、もう行き止まるかないう時ありますよね。行くほど蜂蜜大好き。仕事であちこちの家を回り調理するのですが、匂いだけで味付け具合がわかるので、実際にはペロリとしません。みんな美味しいと言ってくれるので大丈夫なのでしょう。匂いで味にマイスター。匂いだけで、あ、これ。え？匂いだけでこれ。実はちょっとドイツ
合わんやつ。合わんやつあるんですか？ここが最後のカットですね。何ぼやっても入っていくんやつ多い。アメリカンクオリティやから。